移動手段はどうしよう？門の想像もありだけど。意識の探索は完璧だったから、同じルートで問題なさそう。なら、車で指定された住所まで移動して、地下の通路から潜入しましょうか。さあ、行きましょう、ニートン科学工業に。では、君たちは夜の赤霧市に繰り出し、車を走らせるよ。直接目にするのは初ではありますが、以前意識が来た時と状況は変わっていないようだね。赤い車は止まったまま。また、1階のガレージの鍵も開いたままです。ここから、地下を目指しましょう。ガレージに入っていけば、中央には手術台のように見えるものが置かれています。そこを駆け抜けて部屋の隅にある扉を開け放てば、地下へと続く階段が伸びています。階段を降り切り、長い通路を進んでいけば、君たちはついに、ニートン科学工業の地下4階へと到着します。一色さんが一通り調べきってるはずだから、新しい情報が手に入る場所とかは、ないよね。そのはず。特殊研究員待機室に行くしかない。そもそも、特殊研究員待機室に今もいるのかしら？部屋の前まで移動して聞き耳でも振ってみますか？反省します。では、確かに以前電車の中で聞いた不快な羽音が聞こえてくるね。よし。宮地さんとロシちゃんが、HP 的には危険な状態だから。ルナ君、もしもの時は、頼むわね。もちろんです。じゃあ、私が先頭で部屋に入ります。都がカードキーをかざすと、静かな電子音とともに扉が開かれる。中には、見覚えのある異様の化け物が一匹。君たちの来訪に反応し、身構えるよ。お前たちはなんだ？やっぱり、実力行使になりそう？しょうがないわね。なんだ、話せるミゴもいるのね。先生？少し、あなたと話をしに来たわ。やはり、あなた様は。化け物は、まるで君たちにひれ伏すように、構えを解いて身をかがめるよ。先生。願ったり叶ったり、ね。あなたにお願いがあるの。聞いてもらえるかしら？何でもおっしゃってください。今から、あなたが昔摘出した、ある女の子の脳を元に戻す手術をやってもらいたいの。ご命令とあらば、たやすいことでございます。不気味なこと、従順ね。結構。あと、ついでに APC 室のカードキー、貸してくれる？では、こちらを。化け物はカードキーを取り出すと、都に手渡してくるよ。この際、全部聞いちゃおうかしら。なぜ、あなたはニートンに手を貸していたの？単純な好奇心でございます。そう、あなた様と同様に、何やら、興味深い実験をしていたものですから、あなた様もご覧になられますか？いや、いらないわよ。じゃあ、もう一つお願い。ことが終わったら、この町を出て行ってもらうことはできる？ご命令とあらば、しかし、よろしいのでしょうか？この町は、あなた様にとっても退屈しのぎにちょうど良い場所なのではないか、と思ったのですが。何を言っているのかしら？いえ、失礼いたしました。仰せの通りにいたします。交換するのを手に入れましたら、発電所から続く倉庫に持ってきてくださいませ。現在は、脳外科手術の器具はそちらにありますので。わかったわ。それじゃあ、よろしく。よろしく、じゃないわよ。先生、あいつらが何言ってたのか、わかるんですか？やっぱり人を介するミゴもいるようね。ぼさっとしないで、もう少しなんだから。APC 室に、向かいます。地下4階に移動し APC 室の扉を開けば、中には黒く角張ったデザインの巨大な機械が置かれています。その装置の壁面には、操作デバイスのようなものが表示されています。ディスプレイには現在、APC とだけ表示されていますね。また、装置は現在も稼働中のようで、小さい駆動音が鳴り続けています。そして、部屋の隅には小さなベッドが備え付けられているね。台風、止められるのかしら？まだ、操作はできなさそうだけど。操作デバイスを確認してみますが。どのような操作をしたいですか？一旦、台風を止める、とか。デバイスは至ってシンプルで、意識から情報共有を受けている君たちなら、直感的な操作が可能でしょう。しかし、台風を止めるよう操作をしようとすると、以下の表示がなされます。呼気との接続ができません。呼気を起動してください。多分、想定通り。今の状態は、起動している APC 呼気に、ロシちゃんの精神が乗り移ってる。だから、23時30分までは、魔法が解けるまでは、装置の起動ができない。あとは、魔法が解けるまで待つしかないのか。さっき意識戦で APC 呼気の力使ってたけど、あれは、まあご都合主義の奇跡の力でしょ。それ以外にも私を気絶させた時とか、ちゃんを追い払った時とか、力使ってたけど。描写的に見ると、雷起きた時、雷落ちるとなぜか一時的に魔法が解けるってくらいかしら。じゃあ、計画決行時、ロシュは一緒にいられないんだ。宣言いただければ、23時30分まで時間を飛ばせますよ。他にできることはないわよね。少し復習させて。最大出力で APC を制御できるのは30分。ロシュの魔法が解けてから、グランドフィナーレが終了するまでも30分。ここまで一致してるんだから、さすがに間違いはないよね。その30分の間に、門の創造を使わないといけない。門を開くためには、開く場所を目視していないといけないから。その間に、屋外に出ないといけない。屋外、多分それは屋上でいいよね。大丈夫、問題はなさそう。一旦、ロシちゃんとはお別れね。30分で、全て終わらせる。不安だと思うけど、待っててくれる？不安なんてありません。信じてますから。ありがとう。それじゃあ、また後でね。では、一旦それが、最後の会話となりますね。時刻は、23時30分を迎えます。ロシュは、不意に全身の力が抜けたかのように倒れ込むよ。
予想はできてただろうから、体を支えてそのままベッドに寝かせる。判定不要でできていいでしょう。またしばらくすると、ロシュは目を見開き、ゆっくりと体を起こします。都には見覚えのある、無機質な瞳が君たちを見据えるよ。彼女は、辺りを見渡し、APC おやきの存在を確認すると、再び君たちに視線を戻す。以前のような息苦しさはなく、また、何か行動を起こすような素振りも見られません。それじゃあ、始めましょう。APC おやきを操作して、台風を消して。同時に、2トンのビルの円筒状の範囲を遥か上空まで真空にします。では、いざ実行しようとしたその時、おやきの画面上に警告表示が浮かび上がります。運用を想定されていない出力であり、装置に深刻なダメージを与える可能性があります。本当に実行しますか？イエス。そのように選択した瞬間、装置は徐々にうなりを上げ始める。画面には実行中という文字と、ゲージが徐々に進行していく表示が映し出される。そして、そのゲージが端まで到達した。まさにその時、少女が突然苦しそうに顔を歪ませると、頭を抱えてうずくまる。そして、彼女を中心に突風が吹きすさびます。どのような挙動を示すかは、不明。こうなるのね。今更だけどこの状態って、多分防衛本能みたいなものなんだろうな。その突風を受けて、君たちは全員体勢を崩し、壁際まで吹き飛ばされます。全員、1D3 のダメージ。以前、同様の体験をした都ならわかるだろう。前回の日ではない。彼女は、依然としてその小さな台風の中心でうずくまりながら、声にならない声を上げています。ここから戦闘ラウンドが開始されます。近づくためには、以前都がやったような STR 対抗が必要です。窒息ロールはここでは発生しません。また、ここからは探索者のあらゆる行動に対し、時間経過を管理すると考えてください。多分、こうなっちゃうのは仕方がない。ここからどうするか、だよね。近づいて鍵を刺して、一旦おやきとの接続を切るか。放置して、このまま屋上に向かうか。一番怖いのは、間に合わないこと。これ、戦闘に付き合ってる暇あるのかな。1ラウンド経過ごとに、時間経過していくんでしょう？なんならこの時間も計られてるんじゃ。いや、それはないよ。PL 会話は一瞬。ただしおっしゃる通り、ラウンド経過は時間経過です。そうだ、1ラウンド30秒だ。モンの想像の説明にあった。ロシュの HP は今、3だよね。この間ダメージ受け続けるなら最悪だけど。いや、この前ですらほぼ近づくのは不可能レベルだった。それと比にならない今の状態で、まともに近づけるとは思えないわ。放置して、モンの想像しに行くしかないのか？どうしますか？ダメだ、信じるしかない。この間、ダメージは受けないものとする。部屋を出て、屋上に向かいます。では、君たちはここから、高層ビルを駆け上がることになります。地下2階までは階段ですね。地下2階への階段を登りきったところには重厚な扉があります。非常に頑丈そうで多少の衝撃ではびくともしないだろう。しかし、幸い鍵などはないようで、扉を押し開けることができます。その先は倉庫のようですね。人影は見当たりません。目線の先には、階段と、エレベーター。どちらを使いますか？トラップだとしても、さすがにエレベーター使うわよ。では、エレベーターが起動し、君たちはそれに乗り込む。17階を選択。それではゆっくりと上昇していき、君たちを乗せたエレベーターは17階に到着します。屋上を目指すのであれば、17階から屋上庭園に繋がる扉を目指す形になりますね。扉は施錠されているようですが、ぶち破るわ。何回でも撃てばいいでしょ？なんで10より強いのよ。では、宮地アナがショットガンを構えたその瞬間、都が拳で扉を打ち破り、探索者たちは屋上庭園へと転がり出ます。普段であれば美しい景色が広がっていたであろう庭園ですが、連日の雨で木々の葉は散らされ、無残な光景が広がっています。そんな君たちが気がつくこととしては、まず雨音がしません。さっき台風は停止させたから、当然よね。その通りですね。そしてもう一つ、目線を上げた先に映るものがあります。それは見慣れた土星。ではありません。奥にうっすらと土星は見えますが、上空に浮かぶ土星にはノイズがかかっており、それをさらに上書きするように赤い文字が大量に並んでいます。最悪を予感させる、異様な光景に小気度喪失。成功1、失敗 1D6。ここでも引くか。メンタル強かったのに、一度に5ポイント以上の小気度を喪失したルナ君と宮地アナはアイデアで判定しましょう。ここでの狂気症状は固定。失語症。呪文を詠唱する場合、発狂している人数分所要時間が倍増していきます。今回の場合だと、2人発狂しているので、3倍、270秒ですね。4分半。一人で詠唱した方がいいのか？とは言っても、失語症なら細かい意思の疎通はできないわね。私は一人で詠唱を始める。代償を払う覚悟ができたら、詠唱に乗ってきてちょうだい。都が意味不明の言葉の羅列をつぶやき始める。次第にそれに重ねるように、探索者たちも言葉を紡ぐ。うまく言葉を発せられない二人に合わせ、時間を浪しながらも詠唱は完成されていき、4分30秒の詠唱の後、ついに君たちは最後の一節を唱え終えた。ここで、INT の平均 ×5 で判定しましょう。では、これをもって、呪文、門の創造が完成します。ノイズまみれの空の中心に、突如黒い門が開くのを目撃する。直後、何かが高速で地表に向けて射出されたのをなんとか見て取れるだろう。音速をはるかに超える速度のそれが何なのか、姿を捉えることはできずとも君たちにはわかる。土星探査機アルベール。それが、君たちの横を通り過ぎ、中庭の中央でゆっくりと静止していく様を確認します。できた。
ロッシュ。5分ほど経過しましたので、一時的狂気は解除としましょうか。飛び降りるわよ。そっか、飛び降りていいんだ。では、君たちは一切の躊躇せず、確信を持って屋上から地表へと飛び降ります。緩やかな落下を経て、君たちは静かに地面へと着地するよ。真空を解除しないといけないから、二手に分かれましょう。中身は今真空。止めてからじゃなきゃダメだ。破裂しちゃう。APC 室で。では、君たちは先ほどと同じ道をたどり、再度地下へと駆け出すよ。道中、指定された住所の1階で何かの準備をしている見事すれ違うかもしれない。そして、5分間の失踪の末、APC 室の扉を開ける。その室内では、風などは発生しておらず、少女は部屋の真ん中で倒れています。浅い呼吸を繰り返し、かなり衰弱している様子です。間に合わなかった？それとも、鍵で止めてからじゃないといけなかった？時刻は23時55分。装置に駆け寄って真空を解除します。APC 呼気との接続ができません。APC 呼気を起動してください。ロシュの鍵穴に鍵を挿して電源を切る。様子は変わらないね。愛も変わらず、浅い呼吸を繰り返している。ロシちゃん、大丈夫？反応は、ないね。手順を、間違えた？親機との接続を切って、負担を和らげないといけなかった。ってことか。応急手当、じゃ意味ないよね。なんか、できることは、何か。時刻が24時になります。探査機がグランドフィナーレを迎える時間。そこはクリアしてる、けど。真空の、制御時間の、限界。突如。大砲のような、低い音が辺りに響き渡り、空気が震えます。続くのは、大きな石が割れたような、金属がひしゃげたような、嫌な音。数瞬後、巨大な石と石がぶつかるような轟音が、赤霧自然公園全域に響き渡る。ここから先の描写を、君たちが直接目にすることはありません。ビルが倒壊し、瓦礫が KECS 装置の影響でゆっくりと崩落していく様は、まるでスローモーションの映像のようだった。周辺の木々は順にへし折られていき、ガラスは全てが粉々になっていく。そして、その惨状と対比するかのように、空には美しい星空が広がることだろう。君たちは全員、地下4階にいますね。ですので、一切の影響はありません。やがて、しばらく続いた轟音が止みました。ロシちゃんの容体は？変わらずです。ただ、先ほどよりもさらに弱っているように思えます。ロシちゃんをミゴのところに連れて行くのと、脳を回収しに行くのと、分断行動しましょう。私はミゴのところまでロシちゃんを連れて行く。二人は、ロシちゃんの脳を、お願いできる？わかりました。都の方は判定なしでできていいでしょう。探索者たちが階段を上がり、1階に相当する部分にたどり着くと、ビルの崩落により、瓦礫が散乱しています。また、その瓦礫の山に埋もれるように、赤黒い液体や何かの肉片が散乱しています。2トンの、職員かな。小気度判定。成功1、失敗1ビリオンプラス1。これ、が、戸塚さんたちが言ってたこと、か。探査機の部品のような金属片も辺りに散らばっており、先ほど一瞬だけ目撃した探査機の姿とは見ても似つかない瓦礫の山を形成しています。そして、その中に一つ、奇妙なものを発見する。それは、大量のコードが繋げられた、両手で抱えられるほどのサイズの、筒ですね。細かい傷はついているものの、他に比べて損傷の少ないそれの側面には、NCAI、ロシと記載されています。ねえ、ルナ。いや、やっぱりなんでもない。早くミゴのところまで運びましょう。そうだね。探索者たちは筒を抱えて地下に向かい、先ほどミゴとすれ違った場所を目指します。想像通り、そこにはミゴが待ち構えており、都も無事ロシュの体を運び終えていたようでした。ミゴに筒を手渡す、ということでよろしいですか？はい。早く始めてよね。では、探索者たちが筒を化け物に手渡そうとした、その時。ふと、今自分たちがやろうとしていることを顧みる。自分たちは何か、取り返しのつかない脅威の、引き金を引こうとしているのではないか。そんな恐怖が、探索者を襲う。小気度判定。成功 1B3、失敗 1B10。それも、覚悟してここに来たの。そうですね。そんなことで踏みとどまってはいられないですね。君たちは、理想を追うと、そう決めていたはずなので。では、理想の果てを、描写していきましょうか。都。突如、あなたの視界では、周囲の景色が一瞬にして停止します。ルナ君も、宮地アナも、当然化け物も。そんな中、声が聞こえてくる。お疲れ様。あれ、声、聞こえてるよね？お疲れ様。誰？私は、君だよ。私？ねえ、今の気分はどう？気分。理想にすがって、一人の女の子を救って、どうだろう、すがすがしい気分かな。そう、ね。私は、本当に理想を実現できたのかしら。助けたい子を助けてあげられて、お友達はみんな無事。これが君の理想の果てだと言われたら、君は満足かな？そう、ね。私は理想を実現させた。すべて最善の行動だったのかは、今でもわからない。けれど、私は私の信念を貫いて、最善の選択をしたと信じてる。私は、私の、
理想を実現させられたと思うわ。そうだね。君の守りたいものは、すべて守れたもんね。じゃあ、これが、私にとって最善の結末だと思う。やっぱり、君を選んで、君に選ばれて、正解だったよ。ねえ、みやこ。さて、みやこ。プログラムを解いた者は神の化身になる、かもしれない。プログラムを解いたら状況を打開する情報が出る、かもしれない。あなたは分かっててなお、選択した。なら、やるべきことは分かりますね。あなたが、この物語を締めくくってください。再び、周囲の時間が動き出す。探索者たちからすると、一瞬都がぼーっとしていたかのように映るかもしれない。ねえ、処置は終わった？もう少しで終了いたします。そう。あなたたち、それが終わったらどうするつもりなの？先ほど仰せの通りに、この町からは撤退しようかと考えております。ああ、それも私が言ったんだったかしら。確かに、こんなありさまじゃ、何をするにも苦労しそうだものね。次の遊び場は私が用意してあげる。そこで好きに遊んでいいわよ。面白そうな実験もやっていたようだし、そっちの報告もよろしくね。ちょっと、何、言ってるの？何か？遊んでいいって、こんなことを続けさせるつもりなの？何か、問題があるのかしら。決めたじゃない。私たちの計画は、この化け物を追い出すところまでだって。私たち。そう、私も、確かにそう言っていたわね。おかしな話よね。やっぱり、そっか。ルナも、なんとか言いなさいよ。どうしちゃったんですか、先生。先生。それも私のことよね。あんた、誰？宮古山本。あなたたちと一緒に、理想を実現させた。あなたたちの仲間。あなたたちにとって、私はそういう存在だったんでしょう？まあ、いいわ。今回、あなたたちは勝った。それには報酬が必要でしょう？だから、私はこの町から出ていくし、あなたたちのことも、覚えていてあげる。じゃあ、また、次の機会に。ああ、それと。ハッピーエンド、おめでとう。フェアリーテルは咲き死んだみたい。レンガの病棟でうまく歌えなくて霧に煙る夜浮かべ赤い月ほら見て私を目をそらさないで黒い鉄格子の中で私は生まれてきたんだ。悪意の代償願い望むがままにお前にさあ与えよう正義を壊して壊される前に因果の代償を払い共に行こう。名前のない怪物。都が部屋を去ってから、しばらく、誰も口を開かず、無言の時間が流れる。処置を終えた化け物も、無言でその場を立ち去るよ。部屋には、ロスと、探索者だけが残ります。追わなくて、よかったの。なんとなく、そんな気はしてたんだ。一旦、ロシュを起こそう。では、ルナ君が体をゆすれば、少女は目を覚ますよ。ロシュっていいのかな？これは、成功した、のでしょうか？うん、成功した。なんでそんな、辛そうな顔をされているんですか？そう、見えるかな？無事でよかった。都さんは、どちらに？外の様子、見に行ったよ。そうですか。早く、お礼を言いたいんです。もちろん、お二人にも。助けてくれて、ありがとうございます。ねえ、ロシュ。ここが、地球の赤霧市。今から、どうしよっか。ここで、何がしたい？そうですね。いろんなところに行きたいですし、一色さんとも仲直りしたいですし、でも、まずは、私も探偵になってみたいなって。今は、そう思います。
そっか。ごめん、続けられないわ。では、このシーンはここで終わらせておきましょうか。しかし、何を悲しむ必要があるのでしょう。これをもって、君たちは真の意味で、少女を救うことができたのです。化け物を、この街から駆逐することもできたのです。それでも、これは、ハッピーエンド。ですもんね。次のニュースです。12月25日の深夜、赤霧自然公園内のニートン化学工業赤霧研究所のビルが崩壊した事故の続報です。警察の調べによりますと、ニートン化学工業の職員39名の行方がわからなくなっているということです。この事故の原因は不明であり、赤霧警察署は現在原因の究明を急いでいます。そうか。あいつらの理想の果てがこれか。一人の少女と39人の命。どんな人たちだったんだろうな。ニートンは狂った連中だったが、全員がそうだったのだろうか。その家族は、友人はいたのだろうか。それとも、そんなものが残らないほどに狂ってしまっていたのだろうか。考えても仕方のないことだな。私は負けたのだから。おい、何があった？名は、ほどけたんだ。お前たちの温情のおかげでな。そう。ごめん、これ、奪ってた拳銃。どういうつもりだ？元は都のだけど、多分もう本人には返せないから。意味がわからんな。今度は、ちゃんと殺しきりなさいよね。それを、お前が言うのか？あんたのせいでこんなことになっちゃったんだから。あんたが、私たちを殺してでも止めなかったから。一番のアマちゃんだと思っていたお前が、そんなことを言うとはな。そう、甘かったから言ってるのよ。今度は殺して、って。当然、同じ場面が来たら私は同じ選択をするさ。そう。よかった。一体何があった？さあ。話にならんな。ねえ、一色さん。なんだ？結局、あんたが正しかった。あんたの選んだ道を行っていれば、都はこんなことにはならなかった。そのあんたが負けちゃったからこんなことになっちゃったけど。八つ当たりのつもりか？本当にふざけた奴だ。一番文句を言ってやりたいのは、お前ではなかったのだがな。私は、都を探す。使える手段は全て使って、消えた都を見つけ出す。だから、もし私がおかしくなっちゃったら、次は、ちゃんと殺しきりなさいよね。まさか、あなたから尋ねてくるとは思いませんでした。宮地さん。時間を取ってくれてありがとう。知ってるわよね？私、今はロシュに地球の景色を見せるためにアナウンサーをやってるの。察するに、無事あの子を助けることができたようですね。だけど、代わりに都がどこかに行っちゃった。私はね、以前のロシュみたいに、体と精神が離れ離れになっちゃったんじゃないかって考えてる。体にはもう別の精神が入っちゃって、都の精神はどこかを漂ってるんじゃないかって。もしかしたら宇宙を漂ってるのかも。ちょうど、以前のロシュみたいに。嫌な、話し方をするようになりましたね。私はね、赤霧だけじゃなくて、地球だけでもなくて、宇宙にまで声を届けられるアナウンサーになりたいの。宇宙ナンバーワンアナウンサー。どこかにいる本当の都に、声が届くように。ねえ、そんな魔術、ないかな？そんな魔術はありません。少なくとも、僕は知りません。これから見つかるかもしれないじゃない。ここは、そういう知識を求めて人が集まるんでしょ？あなたは、僕らの存在理由を知っているはずです。知ってるわよ。だから来たの。そう、ですか。わかりました。我々は、あなたを歓迎しますよ。宮地さん。そう、よろしく。人手が必要だったら手伝うから。そうですか。できるだけ、長生きするよう祈ってます。当然じゃない。ロシュに見せたい景色がいっぱいあるんだから。それに、私はおばあちゃんになってもアナウンサーをやってる。とっくの昔からそう決まってるの。はは。それは、素敵だ。本当に。今日も、来てない、か。今日はこれを、届けに来ました。先生。僕、先生に謝らないといけないことがあって。先生は、見ず知らずの僕を、助手として招き入れてくれたけど、僕がこの探偵事務所を知ったのは、新薬開発プロジェクトの後日支援の一環で紹介を受けたからなんだ。それがニートンだったっていうのは今回の件まで知らなかったけど。だから多分、先生につばつけとくためにニートンが送り込んだのが僕だった、っていうことなんだと思う。黒服からの依頼が、真っ先に流れ込んできたのも、多分そのせい。先生も、ニートンに利用されてたんだよ。それで、こんなことになった。ごめんなさい。でも、優しかったな。すぐ面倒くさがって、仕事をしつけてくるのだけは、やめて欲しかったけど。退職届は、ここに。今日まで、お世話になりました。さよなら、先生。皆さんに、ご挨拶しなくてもよかったんですか？まあ、いいんじゃない？どうせ、どこかでまた会えるよ。そう、ですよね。私も、今は合わせる顔がありませんし、そんなことを言ったら、ルナさんにこそ、一番。そんなこと言わないでよ。今から、二人で探偵事務所開こうって時なんだからさ。先生に教わったこと、全部叩き込むから覚悟しといてね。はい。よろしく。
お願いします。結局、俺たちは赤霧市を離れることにした。帰らない人を待つのは、やめにしようと思う。それに、ニートンが崩壊した以上、赤霧総合病院から薬を受け取ることもできなくなった。だから、多分俺は長生きできない。なら、俺の命の使いどころはもう決めてる。体が持つ限り、俺の命が尽きるまで。ロッシュ、対応してあげて。どうぞ。失礼する。あんなことをしておきながら、街を出ていたとは、つくづくふざけた連中だ。ちょっと老けました？そう見えるなら、一体誰のせいなんだろうな。はは。まあ、いい。要件はそんなことではない。人探しの依頼だ。理想論者の探偵を探していてな。と、思ったが、その様子だと引き受ける気はないようだな。まあ、そうですね。お引き取りください。そうか。邪魔したな。依頼のことは忘れてくれ。ロシ君。君の目から見て、赤霧の景色はどうだった？美しかったか？わからないんです。でも、これが、そうなんだって。そう思わなきゃって。それが、都さんの、